ちは、男性合唱団群青です。今日は新潟からの糸魚川市からお邪魔いたしました、5年ぶりだと思ってましたが、3年ぶりの、お邪魔ということで出しています。1曲目は、中山先生の春の港、2曲目は雑木林、3曲目は鶴という、これは平和を願う歌ですが歌います。そして4曲目は、うちの番で一番真摯な秋山さんが「ろくでなし」を歌います。どこまでろくでなしの味が出せるか、お聴きください。よろしくお願いします。Thank you.
この酒場でたくさん飲んだから類を思い出はぼやけてきたらしい。私は恋人に振られてしまった。人はこの私を札付きと言うから、パパロクでなしなんてひどい言い方。平日だけど晴れ着を着たのよ。人形を抱いて日暮れに帰ったわ。おかみさんたちは白い目で睨んだ。まるでこの私を泥棒みたいに。パパロクでなしなんてひどい言い方。コーヒーが沸いたら陰口を聞かれて、それでもこの街が一番綺麗だわ。とても好きだけどお別れよさようなら。鳥のさえずりに送られて六でなしなんてひどい言い方。パパパラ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